さてと、洋楽を使って英語の歌を使って英語の発音を解説してし続けています。2日ぐらい前からね。今回はセングという歌を取り上げます。カーペンターズが歌った歌で、日本語ではシングというように書いてあったりしますが、 Now and Then というね、あのアルバムに収録されていて、まあ、1973年に発表されたものです。キャロリン・カーペンターが23歳ぐらいの時に発表されたものですね。さてと、まあこのそれぞれのカーペンターズが歌った170曲の歌に関しては、170曲ぐらいの歌は全部、日本語訳とか文法構造についてはもう別のビデオで散々解説しましたけども、今は発音だけを取り上げ続けています。さてと、セングという歌を、まあ、早速、まあ、例のごとく、レコードからロネのレコード、円盤みたいなレコードから、録音したものをビデオに撮って、あの、YouTube 上で発表してくれてる人がいるから、それを聞きながらやってみましょう。Sing a song ですよね。Sing a song。これは sing a song になったらいけないんですよね。Sing a song ではなくて sing a song。Sing a。このあの、なんていうの、東日本にもともとはあったはずの、現代でも東北にはあるのかな、ガギゴゲゴという発音がある、またはあったでしょ。東京でも、ガギゴゲゴという発音が昔はあったそうですが、今ではなくなりましたね。で、関西ではガギゴゲゴは初めからありません。昔からガギゴゲゴだったんです。すべてね、外国語という場合の語、ガギゴゲゴの発音ができないといけませんね。Sing a song ですね。Sing out loud. これは、大げさに言うと Sing out loud ですね。これを Sing out loud となってはいけませんね。Sing out loud. Singer. She's a great singer. Singer. She's a great singer. Singing a song. Singing a song. Singer. ね。ただしこれは Finger じゃなくて Finger ね。確かドイツ語ではね、フィンガーっていうはずですけども、じゃなくて、英語ではフィンガーですよね。フィンガー。Sing a song. Running.、とかね、まあ、そういうふうに言いますね。Sing out strong.Sing out strong ですよね。 Strong の発音は Strong。 もし R の発音ができなかったら、まあ日本語式に Strong って言っても一応通じるでしょうね。 Strong、Strong. Sing out strong. Street. Strong. Street. Stripe. Sing of good things, not bad. Sing of good things, not bad ですね。 Sing of good things, not bad。 もちろん not bad ってのは not bad ones と言いたいんだけども、 not bad というように止めないとリズムが狂うから not bad のままなってるわけですよね。まあそういう文法とかについては別のビデオで散々解説しましたから、それは解説する必要ないですね。Sing of happy, not sad.
ちょっと待ってね。Sing of happy, not sad. ここまではいいですよね。これも同じですね。Sing, sing a song. Make it simple.To last your whole life long. Make it simple. Make it simple to last your whole life long. Make it simple to last your whole life long. Make it simple. Make it simple. Make it simple のところね。Make it simple. Make it simple.というように、to を強く言う必要ないんですよね。Make it simple ではなくて、Make it simple, make it simple。じゃあ、to は聞こえないから言わないでおこうかなと思って、Make it simple ではちょっとまずいんですよね。大げさに言うと、Make it simple はまずいんですね。じゃなくて、ゆっくり言うと、Make it simple, make it simple, make it simple。もうちょっと大げさに言うと、Make it simple, make it simple. 汚い口を見せて申し訳ないですけどね。僕がもっとイケメンだったり美女だったらね、歯を見せて口の中見せても、皆さん気持ちよく見るんですけど、僕の口見せたって仕方がないけど、発音話するときは仕方がないからね、我慢してください。 Make it simple ですよ。 make it simple。 これは僕は舌の先がこうなるということを示してるんですよ。 make it make it simple ね。 make it simple です。これを上にくっつけないといけないです。 make it simple。 なんでかというと to make it to という時に make itいうように make it って言うでしょ。 to って言うときにその直前にこれをこうくっつけないといけませんね。それでないと to は発音できないでしょ。だから make it simple。 to を言おうかなという口を作って言わないんですよ。だから make it simple なんだけどね。 make it simple。 それをこれをやらないで make it simple って言ったらまずいんです。ちょっと大げさに言うと、make it simple, make it simple はまずいんです。make it simple、これは間違い。じゃなくて、make it simple ね。make it simple, make it simple, make it simple。あ、もう一遍、ちょっと Make it simple、 ここまではいいですね。 Make it simple To last your whole life long To last your whole life long To last your 区切って言うと To last your whole life longTo last your whole, to make it simple, to last your whole life long, to last your whole life long, whole life long ですよね。もうちょっと丁寧に説明したいけど、どういう場合に説明したいか分かりません。ともかく L の発音ね、L の発音何回も出てきますね。これは丁寧に日本語のラリルレロに、make it simple とかね、make it simple なんかね、学校の教師でもね、中学高校の教師が、生徒に対して、simple は simple、simple
とかね、シンプルでいいんだと。これをここにつける必要はなくて、シンプルとか先方でいいんだと。アポーでもね、アポー、アポーでいいんだと。おー、アポーでいいんだよというように教えてる人はいますけども、教師でもね、間違い。アポー。あの、大げさに言うと、アポー。ね、一応、これがここへくっついてるんですね。アポー、アポー。でもね、英語ネイティブが言うには、そうしなくてもいい発音もあるんだって言いますけどね。でもね、僕らは、外国人はこれをこっちに、アポーというふうにくっつける方を練習した方がいいでしょうね。くっつけない方法はあるんですけどね。それをくっつけない、これはここにくっつけない方法もあるんですけども、それはあまりにも微妙すぎて、解説を聞いたら余計わからないの。ね。それで正確な発音しようというのはちょっとね、外国人である、特に日本の人たちには無理なんじゃないかと思いますね。だからむしろ、従来の、くっつける。先方、先方、ね。あの、これは一応 dark L と言われて、暗い L という発音ですけど、先方、先方。make it 先方、make it 先方。To last your whole life long, whole life long, to make it, L が L の発音が何回出てくるか。make it simple, to make your, to last your whole life long. 5回も出てきますね。make it simple, to last your whole life.long 5回も出てきますね。L の発音がね。make it simple to last your whole life long。L の発音がまずかったらこれは全然様になりませんね。で、聞いてても何言ってるかわからなくなるし。もう歌をすでに知ってる人だったらいいですよ。でも歌を知らない、全くこの歌を知らない人がね、日本人の発音、ラリルレロの発音でこれを発音したら何言ってるかさっぱり分からないでしょうね、向こうの人ね。Make it simple to last your whole life long。Don't worry that it's not good。わかんな。Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear. Don't worry って言わなくてもいいんですね。Don't worry. この場合の to はね、まあ完全に無視してもいいかな。Don't worry that it's not good enough. Don't worry that it's not good enough.For anyone else to hear. 最後の hear は、英語の、アメリカの標準発音では hear ですけども、R が響きすぎると汚いから、英語、歌ではですよ。歌の場合は、アメリカの歌手でも、歌の場合にだけ R の発音あんまり響かせない。だから hear って言うんですね。で、hear のこれもまた何回も言うことですけども、ね、また言いますね。何回も言いますけども、これね、本来はアメリカの標準発音では Here を Here で R の発音が響きます。Here こういうふうに歌において R の発音をあんまり響かせると汚らしく聞こえる。だから R を響かせない方がいいと言われてるんですね。だから歌手たちは Here という上に British の発音で発音する傾向があります。そしてしかもこれ二重母音はなるべく単母音に変えようとします。
歌においてはね、なるべくですよ、常にではないけども。で、今回の場合もキャロリン・カーペンターはそれに習ってその原則に従ってヒーヒーって言ってますね。 Anyone else to he、 まるでヒーとヒーとだけ言ってるみたいね。 He here here とか here と言わないで He he for anyone else to he って言ってますね。聞いてくださいね。ほらね、ほとんどヒーって感じでしょ。もし最後にあというのがヒー、軽く20ポイントになってるかもしれないけども、まあ、ほとんど単ポイントいっていうのはいいような感じ。For anyone, don't worry that it's not good. あかんな。Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear. って感じね。なるべく単ポイント化しようとするんですよ。一重ポイント。あの、複ポイント。二重ポイント。イヤーがくっついてイヤーって言ったら二重ポイントでしょ。なるべく二重母音はダメと言われてるんですよね。あのプロの歌手たちが言っています。はっきりとイヤーというような、イヤーとかアオとかアイとかいうような、あの二重母音はなるべくやめて、 歌を歌うときにはイーとかアイだったらトライだったらトラーのようにね、単母音で歌おうとするんですよ。ここでもそうです。イヤーヒアーという二重母音は単母音でヒーと歌う傾向があるんです。just saying というのは just saying、 本当は just saying と言っても良さそうなのに just saying とは言わないですね。みんな just saying that、そんなに強く just saying って言ったら汚いですよね。だから just saying just saying just saying、 これは、just のつとすがくっつくと、just のつとね、つとすがくっつくと、つまりね、ちょっと待って、ごめんなさい。トゥとスがくっつくと、ね、あの、このトゥがこのスに影響されて、まるでスのようになって、ス、ス、ジャッセン、ジャッセン、スが長くなってるように聞こえますね。ジャッセン、ジャッセン。で、そういうふうに発音すればいいんですよ。それで間違ってはいない。ジャッセン、ジャッセン。Just sing ね。次。待ってください、ね。ララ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 ラ。でもこの時はみんなこの歌声、子供たちの歌声は全部 L の発音してますね。ララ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 ラ。日本語式のラララララとは言ってないです。ララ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 ラ。L の発音してるんですよね。日本語式のラララララではないんですよ。ラララララ。同じように Yesterday Once More の時のシングリングリングの時でも、日本語式のシングリングリング、ラリルレロのではなくて L の発音、シングリングリング、シングリングリングと言ってるんですね。で、これもそう、ラララララ L の発音なんですよね。 L の発音がこういう場合には綺麗ですね。ラララララ
先生がそう。Let the world sing out loud ですね、単語ずつに区切って言うと Let the world sing out loud ですね。 Let the world sing out loud。 World のところは World、 あのアメリカ式に World ってあんまり R は響かせないで、なんとなく歌においては British になって World に近く発音しますね。 World、 R は R は響かせない。 Let the world sing out loud ね。あ、ごめんなさい、 Sing out loud じゃないですね。ここでは Sing along って言ってますね。 Sing along って言ってます。ちょっと待ってね、トロノミキを見てみます。ね、ネット上で、あれ、 Let the world sing along、 確かに Sing along ってここにも書いてあります。やっぱり Sing along って言ってますね。一緒に合わせて歌いましょうということで Sing along ですよね。 Sing out loud という風に歌ってる場所もありますよ。ここでは Sing along という風に歌ってるんですよね。ちょっと待ってね、なんか YouTube がなかなか反応しないんです。もう一回いきます。もっぺんですね。Let the world sing along ね。Sing of love there.Could be ですね。 Sing of love there could be ですよね。 Sing of love、 Sing of love there、 そう Sing of love there could be ですよね。もう一遍いきます。Sing for you and for me ですね。 Sing for you and for me ですね。Sing a song。Make it simple to last your whole life long。 これいいですよね。 Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear。 Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear。 もっぺん言ってますね。Sing a song ですね。で、
で、この後は、あとはずっと、あとは全部、ラララララで終わるんですね。うん、あとはラララで終わりです。というわけです。割とシンプル。シンプルな歌ですが、このレコードにおいては割とシンプルで、1973年だったかな。1973年にレコードで発表したときはこういう風にシンプルに歌ってたんですね、かなりね。で、つまりね、1973年のときにはこういう風にシンプルに歌ってたんです。でね、これはもともとシンプルな歌ですけどね、子供向けのあのセサミストリートで 歌われたもので、もうリチャード・カーペンターがものすごくこれ気に入ってね、で、まあキャロリン・カーペンターももちろんこれは好きだって。まあカーペンターズの2人はものすごくこれは気に入ってたんですけども、で、この73年に歌った時はこのようにシンプルに歌ってたけども、もうちょっとね、1980年の段階、キャロリン・カーペンターが30歳の時にね、ミュージック・ミュージック・ミュージックっていうね、ミュージック・ミュージック・ミュージックというあの番組に出たんですよね。その時のテレビに出てる時のセングのこの歌い方はすごかったですよ。同じくシンプルではあるけども、なんという優しい感じよ。もう完璧です、完璧でした。YouTube のに映像が残ってます。ミュージック・ミュージック・ミュージック、1980年、カーペンターズというふうなに、打ち込んで出してみてください。セングを歌ってます。ものすごく優しい声をしながら、ものすごく優しい表情で歌ってます。この23歳の時もいいんですけどね、30歳の時は円熟してますね。というわけで、今回はこれで終わりますね。セングという歌を取り上げました。